皆さん、おはようございます。国際ニュースの時間です。本日、2025年3月11日、火曜日の最新の国際ニュースをお届けします。最初のニュースは日本国内からです。1、日本の経済ニュース、日経平均株価の上昇。本日、東京証券取引所で日経平均株価が前日比150円高の29,500円台を回復しました。これは、アメリカの経済指標が予想を上回ったことや、円安傾向が続いていることが背景とされています。専門家は、今後も海外市場の動向に注目が必要だと指摘しています。2、国際政治ニュース。米中首脳会談の開催予定。アメリカと中国の首脳が来週、オンライン形式で会談を行う予定であることが明らかになりました。議題には、貿易問題や人権問題、気候変動への対応などが含まれる見通しです。両国間の緊張緩和に向けた重要な機会として、国際社会から注目が集まっています。3、スポーツニュース。東京マラソン2025の開催決定。日本陸上競技連盟は、本日、2025年の東京マラソンを11月に開催することを正式に発表しました。新型コロナウイルスの影響で過去数年は規模を縮小しての開催となっていましたが、今回はフルマラソン形式での実施が予定されています。参加者の募集は来月より開始される予定です。4、国際経済ニュース。欧州中央銀行の政策金利据え置き。欧州中央銀行 ECB は最新の理事会で政策金利を現行の 0% に据え置くことを決定しました。これは欧州内の経済回復が依然として不透明であることから、金融緩和策を継続する必要があると判断したためです。ECB は今後も経済指標を注視し、必要に応じて追加の措置を講じるとしています。5、テクノロジーニュース。新型スマートフォンの発表。韓国の大手電子機器メーカーが本日、新型スマートフォンを発表しました。最新のプロセッサや高性能カメラを搭載し、バッテリー寿命も向上しています。発売は来月を予定しており、価格は未定とのことです。消費者からの期待が高まっています。6、日本の社会ニュース。桜の開花予想発表。気象庁は本日、今年の桜の開花予想を発表しました。東京では3月25日頃に開花が始まり、満開は4月上旬と予想されています。各地でお花見の計画が立てられる中、新型コロナウイルスの感染対策を講じながらの実施が呼びかけられています。7、国際問題ニュース。中東和平交渉の再開。中東地域における和平交渉が再開されることが決定しました。イスラエルとパレスチナの代表者が来月、エジプトのカイロで会談を行う予定です。長年にわたる紛争の解決に向けた重要な一歩として、国際社会から期待が寄せられています。8、環境ニュース。アマゾン熱帯雨林の減少率増加。最新の調査によると、ブラジルのアマゾン熱帯雨林の減少率が前年同期比で 20% 増加していることが明らかになりました。違法な伐採や農地拡大が主な原因とされています。環境保護団体は、政府に対し、厳格な対策を講じるよう強く求めています。9、エンタメニュース。日本のアニメ映画が国際映画祭で受賞。日本のアニメ映画、星の旅人が、フランスで開催されたアヌシー国際アニメーション映画祭で最優秀長編作品賞を受賞しました。監督の佐藤健二氏は、日本のアニメーションの魅力を世界に伝えられたことを誇りに思うとコメントしています。国内での公開は来月を予定しています。10、天気予報。最後に天気予報です。明日の日本全国の天気は、東日本を中心に晴れの予報です。東京の最高気温は18度、最低気温は10度となる見込みです。
西日本では午後から曇り空が広がり、一部地域ではにわか雨の可能性があります。外出の際には折りたたみ傘をお持ちになると安心です。